ちは、月の店の高橋美香です。いつもありがとうございます。昨年の9月にパリに行ってきて、そちらの第3弾の Vlog です。今回は街歩きと飲み歩き編でございます。まずは教会編です。今回の旅もとってもいろんな場所の教会に行ってきました。どの教会もとっても素敵なんですけれども、サンジェルマンデプレの教会とか、あとは地方の森の市に行った時の教会もとても綺麗でした。ステンドグラスが本当にキラキラしていて、全てが浄化される感じでした。で、今回の旅は私ピンクの服が多かったんですけど、ステンドグラスのこちらのピンクも本当に綺麗でうっとりしました。子どもたちの洗礼式に居合わせまして、神父さんの綺麗な歌声でうっとりしていました。私が好きなのは、パリの中心部にある奇跡の女大教会です。今回は3回も行ってしまいました。今までのお礼と、これからも、またパリに来ますねということをお伝えして、メダイも記念に買ってきました。パリの街は特に歩きました。で、こちらの画像がなんだかお分かりでしょうか。 BTS のテテが、リュクサンブール公園にいたということで同じポーズを撮ってきました。そしていろんなお菓子屋さんで記念撮影をして、うろうろとたくさん歩きました。エッフェル塔のキラキラが見たくて夜ピクニックにも行ってきました。8時ぐらいから、1時間ごとにキラキラっと、数分間点灯します。こんな風に私みたいに自撮りをしながらニヤニヤしてる人がいっぱいいました。お酒も飲んで、すごくいい夜ピクニックになりました。皆さんもぜひ行ってみてください。おすすめです。で、今回のお楽しみはなんといっても酒場巡りでした。お家でも飲んだんですけれども、やっぱりワインの美味しいお店に行って美味しいご飯を食べるっていう甘やかしが本当に至福でございました。で、日本人の方が働いているワイン屋さんがとってもたくさんあったので、今回は数軒お邪魔しました。こちらは、地下に、ワインのこういう保管しているカーブという洞窟があるお店へお邪魔して、好きなワインを選んで、みんなで飲み散らかしてきました。こちらのお店は、日本人の方がオーナーさんで、もうこんな風にもう酔っ払ってしまってちょっと途中記憶がないんですが、この後すっ転んだりして大怪我をしてしまいました。で、憧れのメゾンも、予約をしまして、行ってまいりました。とっても素敵でした。お食事も本当に美味しくて、もうお腹がはち切れそうでした。ワインのセレクトも素晴らしかったです。で、この時に最後の方までゆっくりご飯を食べていたんですけれども、日本人のお客様がいらっしゃって、お話をかけてくださって、最後にお酒を交わして美味しいデザートを食べて帰ってきました。旅の最後に贅沢をしようということで、このお肉とデザートの美味しいお店も予約を取れて、満喫してきました。とっても美味しかったです。甘やかしを紹介しました。次回の動画もお楽しみに。